シンプル簡単バージョンやってみました。4つ弾きでもね、もう本当に伝わるっていうか、まずすごいですよね。はい、今聴いていただいて分かったと思うんですけど、ガズレレリオリジナルショートカットバージョンでやっております。しかもですね、朗報です、コート入門コート5個ですからね、このシンプル簡単バージョン。いやー本当にすごい、スケール大きい。はい、でフルでやってみたい方は、これ歌詞を、あと2番とかこう歌詞をね、コード進行してですね、自分でこう作ってください。楽譜をね。はい。で、ガズレレバージョンで動画と一緒にできた方も、やっぱり書いて、ご自身だけで歌ってみるのをお勧めします。その時の参考になるようにガズのノートを見ていただこうと思うんですけど、これね、すぐ4年前のノートですから、これ、まだ2冊目だもん。で、すごい字が汚いんで、今日は、テロップ見る方がおすすめだと思うんですけど、一応映しておきます。すげえ修正の跡とかね、あるんですけどね。まあ一応さっと映しておきます。こんな感じです。イントロなんですけど、今はね、シンプル簡単バージョンは C だけやったんですけど、このくるっと囲ってるやつ、これ後半やるかっこいいバージョンで使うコードなんで、ちょっとこう決めとか書いて、後から解説しますね。で、例えばこの辺の、
こう下にか囲ってるやつはかっこいい場所でやるコードですからね。まあ、今日はちょっとテロップを一時停止してもらったらわかるかもしれないんですけど、この頃はね、もう字が汚いんですよ。まあ今も綺麗とは言えないけど、まあ一応写しておきますんで、参考になりそうだという方は、メモってください。一時停止でどうぞ。はい。で、ここがサビですね。ここはね、歌詞がいっぱいあるんですよ。そしてこの盛り上がる、ここの、僕らが出会った日は、とか、ここら辺のところね。はい。言葉がいっぱい詰まっておりますね。ね。はい。で、最後エンディングやって終わったというガズレレオオリジナルバージョン。で、ここの、僕らが出会った日は、このブリッジパートが終わったら一回サビに戻るっていうことで、サビの前半だけやってラストというのがガズレレオオリジナルバージョンでございました。でね、今日ね、ちょっとコードね、これ、書ききれなかったんで、出てくるコード、ここに移したいと思います。はい、これ。これですよ、今日出てきた今のシンプル簡単バージョンは。C と Am と F と G7 と Em ですよ。この入門コード5個で、今の wherever you are できちゃうんだよな、これ。すごいですよね。これはですね、皆さん驚かないでください。入門コードのグループ、これです。ドン。ガズレレ必須コード。私がめちゃくちゃ頭にスイスイ入るように分かりやすい動画で解説します。ここにリンク貼っておきますんで、このガズレレ必須コード、この動画で覚えちゃってください。今日そのうちの5個。はい、覚えちゃいましょうということでございます。さあ、じゃあ皆さん。ここからかっこいいバージョンに入るんですけど、まあ、皆さん分かっておられると思うんですけど、これ歌めっちゃ難しいですからね。歌ほんと難しい。なんだけど、やっぱりこういうのをね、長い時間かけてじっくり取り組んでいくっていうのが結構ポイントになると思いますんで、じっくりやっていきましょう。じゃあ出てくるコードがかっこいいバージョン追加になります。2個追加。これもよく出てくるやつですけどね、F マイナーと G7 サス4、ちょっと続けてご紹介したいと思います。F マイナーはね、まあ、初心者の方が突っかかる代表的コードということで、押さえる場所、ここと、こことここ、こういう風に押さえるのがいいと。はい。教科書通りなんですけど、今日はですね、ガズロの場合はね、いつも親指で押さえちゃうんですよ。この上の部分をね。こういう風に押さえる。で、今日は実はですね、かっこいいバージョンでやるのはちょっと秘密があって、この押さえ方じゃないと押さえられないっていう押さえ方があるんで、まあ一応 F マイナーこれをシェアしておきますね。あともう一個 G7 は、G7 を押さえてください。普通に三角形の G7。小指見て。これ足したら G7 サス4。G7。G7 サス4と G7。あ、そうだ。G7 サス4を今練習してます、G7。ちょっとややこしかった。はい。G7 サス4ここです。はい。こんな風になっております。で、全体的なリズムは2つの弾き方の使い分けていこうと思います。前半はガズペジオ。後半は16ビートのチャです。ガズペジオっつうのは、こんなやつですね。はい。ピアノっぽいようなイメージ。これワンオクロックのバージョンでも、これが一番近い弾き方かなと思ってやろうと思います。で、サビの後半からは、Wherever you are, I'll never, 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 どんどこ、パカツ、パスケット、タカタカ、パンドコ。16ビートってスケールがでかいんですよ、この曲は。もうなんかドーンと大陸的なんですよね。やっぱこのイメージ。16ビートル、ちゃんとこの2つの弾き方でやろうと思います。これはですね、この2つの弾き方、ドーン、ここにリンク貼っておきます。このリンク先は、ウクレレでできるリズムのいろいろというガズレレホームページの1枚で、その中からガズペジオという弾き方と16ビートルのチャ、動画で、どんどん練習していきましょう。YouTube ですから、動画でね、リズムレッスンもできるようになっています。このガズペジオっていう弾き方は結構ね、取り組んでると、ああ、なるほどという感じでできると思うんですけど、16ビートのチャットね、これ難しいんですよ。まずね、こうストロークっていうんですけど、こういうリズムのやつをね、右手のね、まず8ビートというリズムが基本になります。8ビート、8ビートのチャ、16ビート、16ビートのチャというように、だんだん階段上がるようにいく、最終ステップですからね、16ビートのチャっていうのは。この、しかもこのスケールが大きいやつっていうのは難しいんですよ。こう、ゆったりした、スケールの大きい16ビートルチャー。これはね、こうぜひ掴み取っていただきたい。いずれは。でもちょっと難しいんでね、8ビートからじっくりやってみるのをおすすめします。そういうことで今日のリズムは結構深いぞということをお伝えしたんですけど、今日まずですね、イントロですごいかっこいいフレーズを入れたいんです。ちょっとね、聞いててください。イントロいきますよ。ガズペジオ。C と F マイナーなんですけど、ここにちょっとテロップにも書いておくんですけど、2弦の3フレットって書いてあるんですよ。ちょっとやってみますね。まずね、C をもう小指で押さえておくんですよ。わかった？ F の F マイナーの時に2弦の3フレットを1回だけ入れる。 F マイナー押さえたまんまね、見てて、この指見てて、この指、この薬指一回入れる。ダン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 。二弦の三フレット一回だけ入れるイントロ。これかっこいいですよ。
行くよ、 F マイナーからこんな感じ。これはね、いいよ、いいよ、いいけども、これはだからね、親指でこの4弦の1フレット押さえとかね、多分これ薬指が届かない、ね、この弾き方だとちょっとね、あ、いけるかな、ちょっとやってみよう。あ、一応ギリでいけそう。あ、とにかくこの2弦の3フレット、このタイミングで1回入れるのがいいと思う。ちょっともう1回やってみましょうか。 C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  ちょっと遠いな、やっぱり、やっぱ親指だな。はい、このイントロちょっとこれかっこいいんで、できそうだったらやってみてください。これなくてもね、もちろん F マイナーだけでも十分その雰囲気が出ると思うんでね、安心してください。ちょっとこのフレーズを入れてみようぜということでございました。で、あと全体的にこの曲がすごくシンプルで、やっぱね、何回も言ってるように体力的でゆったりしてどっしりスケールがドーンと大きい感じでいきたいんですけど、あの G7 サスポーから G7 とかこういうのは出てきますね。こういうのはね、ワンブロック2個とか、こういうのはあのさっきとちょっとコード進行変わるんですけど、あのこのブリッジパートの僕らが出会った日はちょっとテロップ出してきます。ここのタカタカタっていうこの感じ止まる。はい、ちょっとここやってみましょうか。I promise you forever right now 僕らダダダダダチッチッドーンダンスドーンダガダガダって演奏止めます。ダガダガダ、はい、これここでバシッと決めを入れると、ちょっともう一回 I promise you forever right now 僕らが出会った日はこんな感じ、ビシッと止める。こう、決めをね、ここはもうスパッと行きましょう。ここ以外はもうずーっとこう淡々とした大きい体力的なイメージで、ここだけバシッとこう止めるという。決めって感じでね。はい、ここすごくインパクトがあるところです。すごい、このメロディーラインとかここすごい、ねえ、ねえってすげえ高くなるんで、ね、ここがもう、なんていうのかな、こうグーッとこう行くところですから、このブリッジパート、熱く行きたい感じでございます。はい。それ以外はやっぱりもう体力的、ほんとね、なんていうかな、景色を思い浮かべながら歌うと気持ちいいんじゃないかなと思います。まあ、それぞれの人のね、頭に浮かぶ景色って違うじゃないですか。だから弾き語りって同じ曲演奏しても、それぞれの人のこの世界観がこう音を通じて伝わるんじゃないかな。そういうロマンティックな感じね。そのイメージ、忘れないようにやってみましょう。それでは行きましょう。Wherever you are, one clock, ガズレレル、かっこいいバージョンやってみる !1,2,3,4すべき日だね。
side. Whatever you say, 君を思う気持ち。I promise you forever, right now. Wherever you are, wherever you are.の Wherever You Are ガズレレ流かっこいいバージョンやってみました。最初のあのおとなしい感じからもうサビにだんだんこう高まっていくあのドラマティックでこうスケール感の大きさが、表現できると思います。またこれは気持ちがいいでございます、はい、ぜひ皆さんもこれ取り組んでやってみてください。でお知らせです、今いつも使ってるこのガズレレのウクレレたち、はい、G ラボというねチームで取り組んでるんですけど、11月の後半にですね神戸でですね、ポップアップショップがオープンします。こんなような内容になってます。三井アウトレットパークマリンピア神戸という場所で11月の26、27の土日 G ラボのポップアップショップが出店です、残念ながらその日はねガズはちょっとお伺いできないんですけれども、G ラボのウクレレを最後に生み出しているねあの吉本さんという方がもう、まあ、あのトップになってですねもう皆さんをお迎えしております。いろんなウクレレを弾いて試してですねもし気に入ったものがあればゲットできるということです。で今回初めての企画なんですけどここね三井アウトレットパークということでガズレレ G ラボ初のアウトレットウクレレちょっと傷があるとか木目がちょっとっていうものを集めてもう品質はもうバッチリのものですけどかなりねリーズナブルなアウトレット価格で 30% オフぐらいの勢いで、出すということが決まっております。ぜひ関西方面の方ウクレレ G ラボのウクレレ触ってみたいなという方11月26、27、三井アウトレットパークマリンピア神戸にお越しください。今この本も発売になってますよ。はい、ガズレレではですね世界一簡単なピアノ教室ガズピアノもやってます。この本とうとう教則本が出版されております。こんな感じでちょっと探してみてください。ガズレレではですねこのガズレシピというアプリがあるんですよ。これめちゃくちゃ便利なアプリで皆さんアプリのインストールは無料です。中でね楽譜を購入できたりするんですけどインストールは無料でいろいろ機能ついてるんでぜひあのインストールもお願いします。そしてねこのアプリの中に入ってる楽譜が本になってこっちも Amazon で販売中ですからねこっちはね簡単バージョン以外にもかっこいいバージョンも、楽譜の中に表記されてますんでこれかなり隠れた名作となっております。はい、これもそうなんですけどもちろんこのリットミュージックから出てるウクレレ本のシリーズもうすでに16万部ぐらいはもう全部であの売れてると思います。もうものすごいベストセラーです。なんでかっていうと分かりやすくて簡単だからです。皆さんぜひこの本の方のチェックもよろしくお願いします。そして、ね、いつもガズさんが被ってるキャップだとか T シャツ今日はちょっと T シャツじゃないですけどこのストラップだとかこのここに入ってる水引きだとかいろんな楽しいグッズガズレレではこうありますんでねこれ公式ホームページに、ね、このグッズページありますんでぜひいろいろ見てください。今さらっと話したので、ね、概要欄に大体リンクついて気になったところあったら見ていただけるとめっちゃ嬉しいです。はい、そんな山盛りなガズレレなんですけども音楽をですね聞くからやるに変えていこう笑顔が増えるぜということでモリモリやっていきます。皆さんどんどん音楽楽しんでいきましょう。またお会いしましょう。ガズレレでした。さよなら、バイバイ。